続いては9号車 G パーク伊勢崎のおすすめ車です。ご紹介いただくのはユーカーレンジャーレッドの道川さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、今週はどんな車をご紹介いただけるんでしょうか。はい、今週のおすすめ車はこちらのレボーグをご紹介してまいります。では早速評価書をご覧ください。こちらです。はい、内装星2つ半、外装星2つ半、総合評価 4.5 点のお車です。それではじっくりと見ていきましょう。さあ今回はスバルのスポーツツアーラーレボーグのご紹介ということですね。はい、こちらは18インチアルミホイールやビルシュタイン製ダンパーなどを装備し、スポーティーさをさらに高めた 1.6GTS です。そうなんですね、レボーグはもともとスポーティーなモデルですけれども、この車はさらに走行性能やスポーティーさを高めたグレードなんですよね。はい、その通りです。また今回のレボーグはオプションも多数装備したおすすめの1台なんです。オプション多数ですか。いや、それは嬉しいですね。じゃあ早速ご紹介いただいてよろしいでしょうか。はい、もちろんです。まずエクステリアですが、他車へのアピールやスポーティーさも演出する LED アクセサリーライナー、狭い路地や駐車場での取り回しに便利な前後コーナーセンサーを装備しております。LED アクセサリーライナー本当に存在感がありますし、またレボーグはね、全長も比較的ありますので、コーナーセンサーなどは非常に便利な装備となりますよね。外装は今挙げていただきましたけども、内装についてもね、ちょっと見ていきたいと思います。はい、ではレボーグの車内に乗り込みました。早速ですが道川さん、内装の特徴についてまず伺ってよろしいですか。はい、レボーグは滑らかな食感とスポーティーな雰囲気が魅力のホンガーシートを装備しております。はい、さらにこのホンガーシートの専用装備としまして、運転席シートポジションメモリー機能やフロントシートヒーター、もちろん運転席助手席パワーシートなど装備も充実の1台となっております。確かにシートも高級感がありますし、内装も全体で見てみますと非常にスポーティーな雰囲気ですよね。あと道川さん、気になるのはこのステアリングと、あと、このシフトノブですけれども、触ってみた感覚が、普段の車とちょっと違うんですけれども、こちらひょっとして本革ですかね。はい、関さん、いいところに気がついていただきました。ありがとうございます。そうなんです、シートだけではなくてステアリングやシフトノブ、ドアトリムなどところどころに本革を採用して、ブルーステッチも施すことによって全体的に上質でスポーティーなインテリアとなっております。ブルーステッチも確かに映えますね。非常に爽やかで印象もいいですけれども、パネルも銀色ですし、非常に洗練されたスポーティーな印象も受けますね。はい、またその他のオプションとしまして、様々なマルチメディアにも対応可能なパナソニックビルトインナビ、バックカメラも装備しておりますが、今回のレボーグで特徴的な装備が、関様に今振り返っていただいたその真ん中のところなんですが、ちょうどドライブの運転席のシートと後部座席の間にあるものですね。こちらちょっと気になりますが、この秘密はひょっとすると後部座席で見た方がわかりやすいですかね。そうですね。では後部座席に移動してきました。さあ道川さん、先ほどおっしゃられたこのおすすめの装備、どんなものなんでしょう。はい、はい、まずそちらちょっと、ボタンを押しながらですね、下に引き出していただいても大丈夫ですか。はい、このボタンですね。はい、はい、あ、これを引き出しますと、もう完全モニターですよね。はい、こちらはリアエンターテインメントというオプションで、10.1 インチの大画面で後席の方も快適にテレビや DVD などをお楽しみいただける装備です。はい、運転席にいるときにちょっと気にはなっていたんですけれども、こちらにリモコンがあるんですよね。これで、テレビなどもご覧になれるということで、これはお出かけされる方、特にご家族でね、お出かけされる方にとってみればやはり、こうして、テレビも見られるということで、ドライブを楽しむ選択肢増えますよね。はい、今関さんおっしゃられた通り、小さいお子様がいらっしゃるご家庭や多人数でお出かけされる際にも活躍しそうですよね。景色だけだとどうしても飽きてしまうというところもありますし、こうしてテレビであったり、DVD であったりをご覧になれたりするというのは、またドライブを楽しむ一つのポイントにもなってきそうですよね。はい、またこちらのレボーグには、
ドライブでも最も重要な安全性にも抜かりはございません。はい。それが、まあ、前方のアイサイトですよね。はい。でもそれだけではないんです。はい。こちらのレボーグには、アイサイトバージョン3に加えて、高速砲の危険を察知するアドバンスドセーフティーパッケージや、その他様々な安全機能も搭載されております。まあ、これだけ安全装備が揃っていれば、どなたでも安心して運転を楽しむことができますね。はい。こちらのレボーグは、スポーティーな走りと上質な室内空間、充実の装備を備えたおすすめの一台ですので、ぜひこの機会にご検討ください。はい。ぜひ実際にお店でご覧になってみてください。では、西川さん、この車の走行距離などの詳細情報をお願いします。走行距離数はおよそ2万キロです。ご納車前には車検整備をして納めさせていただきます。それでは、お値段もお願いします。はい。消費税込み270万円です。なお、諸費用及びリサイクル料金は別途申し受けます。9号車、Gパーク伊勢崎のおすすめ車、28年式レボーグ 1.6GTS アイサイト AWD-CVT。お値段は270万円となっています。さあ、西川さん、今回はオプション多数のレボーグをご紹介いただきましたが、今週もですね、このレボーグに何かおまけをつけていただけませんでしょうか。はい。ホワイトパールの綺麗なお車ですので、ボディコーティングを施工してお染めさせていただきます。ありがとうございます。今日明日ご制約された方には、ボディコーティングを施工してお染めさせていただきます。詳しくは電話番号 0270-406363 Gパーク伊勢崎までお問い合わせください。お早めのお問い合わせをお願いいたします。では西川さん、この後は気になる車もありますので、また車を見させていただいてよろしいでしょうか。はい。それでは行ってきます。